はい、カバーチャグロカッパイチョウです。じゃあこの動画ではね、まず最初この自民党総裁選の、まあ共同通信とかね、各マスコミ各社が、もう結局ね、岸田さんに決まりだろうと。岸田さんでほぼ決まったんじゃないみたいなことを言い出したんで、まあ各マスコミの、なんだろう、この、支持率、なんか世論調査的な、をなんか順番ね、いくつか見ていきましょうかね。で、じゃあまず最初、じゃあ共同通信からいこうか。共同通信が25日、26日、自民党員を対象に総裁選の支持動向を電話調査で探ったところ。こんなのばっかだよね。さっきもそうだったけど。新総裁にふさわしい候補は、河野太郎大臣 47.4%。最多だったんだってさ。これね、ない意味あんのかね、この電話調査。ね、探ったところだって。で、2位の、岸田さんが 22.4%。調査は固定電話を対象に、自動音声応答通話により実施。自民党員党友と答えた1014人の回答を集計したんだって。でも結局この指名、というかなんか最終的にさ、ね、そういうところでは、ね、どうやら岸田さんが、みたいな。過半数はちょっと届かなさそうなんで、河野さんは。決選投票だと、どうやら岸田さんは、って。で、それも分かってんだったら電話かける必要なくね。なんだろう、まだなんか、希望というかなんか願望というか、もしかしてワンチャンあるかなみたいな。なんかそういう感じなのかな。悪あがきですかこれ。悪あがき調査結果ですかね。なんかそんな感じになってきますよね。うん。で、今度なんだっけ日テレ、あ、違う。日経だ。日本経済新聞世論調査だって。今度どこに誰がどんだけ電話かけたのかな。4氏が立候補した総裁選が29日投開票。なんかわかってるよ。岸田さん、野田さん、女性が推す比率が男性より高い。岸田さんと野田さんは女性支持者が多いっていうことが言いたいの、自民党支持層では高市氏が2位に浮上。日本経済新聞社と、テレビ東京が23日から25日に世論調査を実施。事実上の次の首相となる自民党総裁にふさわしい人を聞くと、これふさわしいとかさ、人気があるとかっていう、そういうんじゃなくてさ、誰に入れたかとかっていうの聞きゃいいじゃん。だって、党員に聞いてんじゃないのこれ。違うのか。で、ふさわしい人、河野太郎さん、46% で首位でした。でももう今日27でしょ。明日28か。まあ今日明日ぐらいですかね。こんなことなんかごちゃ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 やってんのもね。岸田さんが17、高市さんが14、野田さんが 5% だって。で、4氏が立候補した総裁選が29日、あ、もういいや、これは。で、トップの河野氏は、全世代、すべての世代から46から48% の支持を受けていると。で、岸田氏と野田氏も世代別の差は小さい。高市氏は18歳から39歳と40から50歳代が推す傾向が。え、これは全年齢じゃないの？あれか。ネットやらない世代が抜けてんだ。じゃあこの辺がやっぱり一番リアルな数字っていうことになるんじゃないの？で、最後。最後が日テレか。自民党総裁選ね、もう岸田氏でほぼ決まった模様って言ってんだからさ、ね、誰がふさわしいと思いますかなんてアンケートいつまでやんのそれ。日本テレビが自民党の党員党友対象に独自に電話調査を行うなど、総選挙の最終盤の情勢を探ったところ、河野大臣が1位となるものの過半数には届かず、決選投票となるのがほぼ確実であることが分かりました。その決選投票は、もうこの説明はいいっすよね。まあ、382票、議員票がね。でも、党員党友票は、要は47票ですよ、と。うん。いや、だ、それはもう、最初から分かってることじゃないの？うん。まあ、一応、マスコミ各社はね、相変わらず河野さんが1位。ふさわしい人は河野さんが1位。国民が待ち望んでるのは河野さんだ。河野太郎さんしかいない。っていう体で、ずっとやってますけどもね。まあ一応なんか、河野さんにね、さっぱり何を期待してるのかよくわかんないんですけど、僕なんかは。ね、そろそろ誰か教えてくんないかな。ね、結構呼びかけてるんですけど、今のところ回答ゼロなんだよな。うん。
まあ河野さん支持してる人たちはね、何を期待してるのかがちょっとよくわかんないんですけども、支持してる理由をね、そろそろ誰か教えてくんないかなって思うんですけどね。うん、誰も今のところ教えてくれないんですけれど、まあ岸田さんか。岸田さんは人事次第で、まあご自身に足らない部分を、まあ、埋めることができるといえばできますからね。まあそういう意味で、まあ岸田さんを支持している人たちなんかは、まあ安定感っていうことを言ってるのかな。うん。でもこれ、総選挙で相当議席減らすことになりますよね。岸田さんの場合はね。うん。いや、だって極端な物言いに聞こえるかもしれないですけど、これ河野さん総裁になって総理になって河野政権誕生したら、ね、安倍さんじゃないですけど、マジで日本終わるんじゃないですか。多分終わると思いますよ。特に経済的に、ね、対外的に、てか対中、ね、対中国、絶対もう媚び中で行くんだから、ね、うん、どう考えてもそうですよね。だからできれば、まあそのなんだろうな、この河野さんと、まあ高市さんの決選投票で高市さんが勝ち抜けっていう、そういう感じがね、我々日本国民としては一番いい美しいパターンだと思います。美しいっていうかもう、それが考えられないんですけどもね。うん。だってさ、未だにさ、もうこれ最初の頃からなんかそういう人ずっとね、見てきましたけども、河野さんだったらもう自民党にそもそも票入れないかもって言ってる人、かなりいますよね。うん、まあ結局ここでね、僕みたいなのがね、ああでもないこうでもない言ったところで関係ないっちゃ関係ないんですけれども、とりあえずね、河野さんね、ご本人もそれはもうね、やれなんちゃら太郎連発で、なかなかもう問題だらけですよね。問題だらけというか、なんかもう叩いてもいないのに、なんかもう埃をこうね、その辺ほね、四方八方に振りまいちゃってるような状況でしょ。うん。で、まあ、石破さんがいたり、小泉さんがいたり、ね、うん。だってさ、言いたかないですよ。言いたかないですけど、事実としてそういうね、要は指摘がされているってことは、やっぱり無視するわけにはいかないじゃないですか。そう、だから、河野さんを支持してる人たちって、例えばね、この、品太郎さんだったりとか、韓国太郎さんだったりとか、女系天皇推進派だったりね、あと脱原発だったり、この消費増税とかね、いやもうざっくり、大きいところ、有名どころだけ取り上げてもね、こんだけあるんですよ。その辺をまあね、知らないってことはないけど、結局見て見ぬふりして、いや、河野さんだ、みたいな、っていうつもりだとしたら、ね、日本っていう国がもうどうなっちゃってもいいんだ、みたいな。いいのかっていうよりは、それ分かってて押すんだったら、やっぱり河野さんと同じで、ね、その人も、そう、取り巻きの連中も品太郎だったり、ね、っていう感じなのかなって。ね、同じ目的、うん、なんかもう今、またこれからね、ありとあらゆる日本のすべてを、ね、この中国とかお隣に差し出していくつもりですかって。そこですよ。ね、正気ですかって聞きたいですよね。うん。一体どういうつもりなのかな。だってさ、昨日だったかな、この田原総一郎さんの暴露話の件お伝えしましたよね。田原総一郎さんがこの脱原発女系天皇、外してがっかりしたぜ、ね、でそれに対して河野さんがあれ言わないと、ね、麻生さん OK しなかいんですよ。でそれに対して田原さんがね、総裁になったら麻生なんて無視して構わずにやりたいことやれよ、ね、で河野さんがね、やりますよみたいな、そういうやりとりがあったってね、田原さんが暴露してたじゃないですか。まあどこまで本当か分かりませんよね。うん、でもそんな話が出てきちゃうぐらいなんだから、だから結局ね、我々一般日本国民からしたらね、河野さんは我々国民をね、選挙対策で一旦こう、要は棚上げだから、要は騙してるね、うん、国民の目を欺いてるってことですからね。うん、それ分かって支持してんのかなーって。うん、まあ、所詮マスコミが言ってるね、この願望世論調査なんてね、何の価値も意味もないのは多分ご覧になってるあなたもよくご存知だと思いますんで。だってほら、前回の総裁選でもね、結局石破茂で決まりみたいなことを散々言ってたわけじゃないですか。ねえ、うん、言ってみればもうね、ホラ吹きメディアですよ。ホラ吹きマスコミですよ。うん。まあ、いいんですけど、この総裁選でもね、このマスコミ各社、ね、どこもそうですよね。詐欺、犯罪組織だってことがよくわかりましたよね。うん、現実や事実、全く報じてないじゃないですか。完全に自分たちの希望願望だけですよね。うん。
まあ、ただ残念ながらね、河野さん本人もそうだし、ね、それを支持しているね、マスコミも含め、支持者たちなんかも痛い感じですけども、ね、そもそもこれだけね、わかりやすいね、選択でもね、うん。仮にこのマスコミが言うようにね、半分近くは河野さんを推してるなんていう状況がもし本当にあるんだったらですよ。ね、僕はそうではないと思いますけども。もしそうだとしたら、ね、日本国民の半分がね、だいぶお花畑でやられちゃってるってことですよね。うん。今更ね、日本がそんなね、くっそやばい状況だとは思いたくないですけど、もうちょっとね、よく目開いてさ、ね、いろいろこの気づくところあるはずなんだから、よく考えていただきたいですよね。ということで今回は以上でされてございました。ではまたごきげんよう。